質問来てた。キーボードの掃除をしたいんですけど、何かいい方法ありませんか？結論、付箋を使うと綺麗に掃除ができる。仕事や勉強でパソコンを使っているあなたや、ネットサーフィンをしながらお菓子を食べているそこの君、キーボードというのは想像以上に汚れているものです。でもこの付箋があれば大丈夫。もうどうにもならないようなキーボードの間のゴミも付箋があればさっと一拭き。ぜひ試してみてね。